石川啄木、一躍の砂、我を愛する歌。東海の小島の磯の白砂に、我泣き濡れてカニと戯る。帆に伝う涙のごわず、一躍の砂を示しし人を忘れず。大海に向かいて一人七八日、泣きなんとすと家を入れにき。痛く寂しピストル入れぬ、砂山の砂を指もて掘りてありしに。人よさに嵐来たりて気づきたる、この砂山は何の墓ぞも。砂山の砂に腹ばい初恋の、痛みを遠く思いいずる日。砂山の裾に横たわる流木に、あたり見まわし、物言いてみる。命なき砂の悲しさよ、さらさらと、握れば指の間より落つ。しっとりと涙を吸える砂の玉、涙は重きものにしあるかな。大という字を100余り砂に書き、死ぬことをやめて帰りきたれり。目覚ましてなお起き入れぬこの癖は、悲しき癖ぞ、母よ咎むな。一暮れの土によだれし、泣く母の似顔を作りぬ、悲しくもあるか。ほかげなき室に我あり、父と母、壁の中より杖尽きていず。戯れに母を背負いて、そのあまりかろきに泣きて、三歩歩まず。標然と家を入れては、標然と帰りし癖よ、友は笑えど。ふるさとの父の咳するたびに書く、咳のいずるや、やめば墓なし。我が泣くを乙女ら聞かば、山犬の、月にほゆるに似たりと言うらん。いずくやらんかすかに虫の鳴くごとき、心細さを今日も覚ゆる。糸くらき、穴に心を吸われゆくごとく思いて、疲れて眠る。心よく我に働く仕事あれ、それをしとげて死なんと思う。混み合える電車の隅に縮こまる、ゆうべゆうべの我の愛しさ。浅草の世のにぎわいに紛れ入り、紛れ入れきし寂しき心。愛犬の耳切りてみぬ、哀れこれも物に生みたる心にがあらん。鏡取り、あたう限りの様々の顔をしてみぬ泣き飽きしとき。涙涙、不思議なるかな。それをもて洗えば心をおどけたくなれり。呆れたる母の言葉に気がつけば、茶碗を箸もて叩きてありき。草に寝て思うことなし。我がぬかに糞して鳥は空に遊べり。我がひげの下向く癖が憤おろし、この頃憎き男に似たれば。森の奥より銃声聞こゆ、哀れ哀れ、自ら死ぬる音のよろしさ。
大木の幹に耳当て、ご半日、かたき川をばむしりてありき。さばかりのことに死ぬるや、さばかりのことに行くるや、よせよせ問答。まれにあるこの平らなる心には、時計の鳴るも面白く聞く。ふと深き恐れを覚え、じっとして、やがて静かに細をまさぐる。高山の頂に登り、何がなしに帽子を振りて下り岸かな。どこやらにたくさんの人が争いて、くじ引くごとし、我も引き足し。怒るとき、必ず一つ八を割り、九百九十九割りて品増し。いつも会う電車の中の小男の角割る眼、この頃気になる。鏡屋の前に来て、ふと驚きぬ。みすぼらしげに歩む者かも。何となく汽車に乗りたく思いしのみ、汽車を降りしに行くところなし。空き家に入り、タバコ飲みたることありき、哀れただ一人いたきばかりに。何がなしに寂しくなれば出て歩く男となりて、三月にもなれり。柔らかに積もれる雪に、ほてる方をうずむるごとき、恋してみたし。悲しきは、飽くなき利己の一年を、もてあましたる男にありけり。手も足も、部屋いっぱいに投げ出して、やがて静かに置き換えるかな。桃とせの長き眠りのさめしごと、あくびしてまし思うことなしに。腕組みてこのごろ思う、大いなる敵目の前に踊り入れよと。手が白くかつ大なりき、非凡なる人と言われる男に愛しに。心よく人を褒めてみたくなりにけり、利己の心に埋める寂しさ。雨降れば我が家の人、誰も誰も沈める顔す、雨晴れよかし。高きより飛び降りるごとき心もて、この一生を終わるすべなきか。この日ごろ、ひそかに胸に宿りたる悔いあり、我を笑わしめざり。へつらいを聞けば腹立つ我が心、あまりに我を知るが悲しき。知らぬ家叩き起こして逃げ来るが面白かりし、昔の恋しさ。非凡なる人のごとくに振る舞える後の寂しさは何に堅ぐえむ。大いなる彼の体が肉かりき、その前に行きて物を言うとき。実務には役に立たざる歌人と、我を見る人に金借りにけり。遠くより笛の音聞こゆ、うなだれてあるゆえやらん、涙流れる。それもよし、これもよしとてある人の、その気軽さを欲しくなりたり。死ぬことを、自悪を飲むがごとくにも我は思えり、心痛めば。道端に犬長々とあくびしぬ、我も真似しぬ羨ましさに。真剣になりて竹もて犬を打つ、小児の顔をよしと思えり。大なもの重きうなりの心地よさよ、
哀れこのごとく物を言わまし。ひょうきんのさがなりし友の死に顔の青き疲れが今も目にあり。気の変わる人に仕えてつくづくと我が世が嫌になりに行けるかな。涼のごとく虚しき空に踊り入れて消えゆく煙、見れば儚く。心よき疲れなるかな、息もつかず仕事をしたる後のこの疲れ。空寝入り生あくびなどなぜするや、思うこと人に悟らせぬため。箸止めてふっと思いぬ、ようやくに世の習わしになれに行けるかな。朝早く今季を過ぎし妹の恋文めける文を読めりけり。しっとりと水を吸いたる海面の重さに似たる心地を覚ゆる。死ね死ねと己を怒り、もだしたる心の底の暗き虚しさ。獣めく顔あり、口を開けたてす。とのみ見ていぬ人の語るを。親と子と、離れ離れの心もて静かに向かう。気まずきや謎。かの船の、かの航海の尖閣の一人にてありき、死にかねたるは。目の前の菓子皿などをカリカリと噛みてみたくなりぬ、もどかしきかな。よく笑う若き男の死にたらば、少しはこの世の寂しくもなれ。何がなしに、息切れるまで駆け出してみたくなりたり、草原などを。新しき背広など着て旅をせん。しかく今年も思いすぎたる。ことさらに灯火を消して、まじまじと思いていしは、わけもなきこと。浅草の両雲閣の頂に、腕組みし日の長き日記かな。尋常のおどけならんや、ナイフ持ち死ぬ真似をする、その顔、その顔。こそこその話がやがて高くなり、ピストルなりて人生終わる。時ありて子供のように戯れす、恋ある人のなさぬ技かな。とかくして家をいずれば、日光の暖かさあり、息深く吸う。疲れたる牛のよだれはたらたらと、千万年も月ざるごとし。道端の切石の上に腕組みて、空を見上ぐる男ありたり。何やらん、穏やかならぬ目つきして、鶴橋を打つ群れを見ている。心より今日は逃げされり、病ある獣のごとき、不平逃げされり。大どかの心きたれり、歩くにも腹に力のたまるがごとし。ただ一人仲間欲しさに来て寝たる、宿屋のヤグの心よさかな。友よさは、こじきの癒しさ糸うなかれ、飢えたる時は我も叱りき。新しきインクの匂い、線抜けば飢えたる腹にしむが悲しも。悲しきは、喉の渇きをこらえつつ、よざむのやぐに縮こまる時。一度でも我に頭を下げさせし、人皆死ねと祈りてしこと。我に西友の二人よ、一人は死に、
人は牢を入れて今病む。あまりある才を抱きて妻のため、思い患う友を悲しむ。打ち明けて語りて、何か損をせしごとく思いて、友と別れぬ。どんよりと曇れる空を見て医師に、人を殺したくなりに行けるかな。人並みの才に過ぎざる、我が友の深き不平も哀れなるかな。誰が見ても取りどころなき男来て、威張りて帰りぬ、悲しくもあるか。働けど、働けどなお我が暮らし楽にならざり、じっと手を見る。何もかも行く末のことを見ゆるごとき、この悲しみは拭い合えずも。とある日に酒を飲みたくてならぬごとく、今日我せちに金を掘りせり。水晶の玉を喜びもてあそぶ、我がこの心、何の心ぞ。こともなく、かつ心よく肥えてゆく、我がこの頃の物足らぬかな。大いなる水晶の玉を一つ欲し、それに向かいて物を思わん。うぬぼるるともに相づち打ちていぬ、施しをするごとき心に。ある朝の悲しき夢の覚め際に、花に入りきし、味噌を煮るかよ。コツコツと空き地に石を刻む音、耳につききぬ、家にいるまで。悲しくも、頭の中に崖ありて、日ごとに土の崩るるごとし、落ち方に電話の鈴の鳴るごとく、今日も耳鳴る悲しき日かな。赤じみし合わせの襟を、悲しくも、ふるさとのくるみやくる匂いす。死にたくてならぬ時あり、はばかりに人目を避けて、怖き顔する。一体の兵を見送りて、悲しかり、何ぞ彼らの憂い投げなる。国人の顔耐え難く癒しげに、目に映るひなり、家にこもらん。この次の休みに一日寝てみんと、思い過ごしぬ、見とせこの方。ある時の我の心を、焼きたてのパンに似たりと思いけるかな。タンタラタラタンタラタラと、雨だれが、痛む頭に響く悲しさ。ある日のこと、部屋の障子を張り替えぬ、その日はそれにて心を和みき。こうしてはおられずと思い、立ち西が、表に馬の稲鳴き島で、気抜けして廊下に立ちぬ、あららかにドアを押せしに、すぐ空き屍。じっとして、黒、旗、赤のインク水、固く乾ける海面を見る。誰が見ても我を懐かしくなるごとき、長き手紙を書きたき夕べ。薄緑、飲めば体が水のごと透き通る蝶、薬はなきか。いつも睨むランプに飽きて、三日ばかりろうそくの火に親しめるかな。人間の使わぬ言葉、ひょっとして我のみ知れるごとく思う日。
新しき心を求めて名も知らぬ町など今日もさまよいてきぬ。友が皆我より偉く見ゆる日よ、花を買い来て妻と親しむ。何すればここに我ありや、時にかくうちを驚きて部屋を眺むる。一ありて電車の中に唾を吐く。それにも心痛まんとしき。夜明けまで遊びて暮らす場所が欲しい。家を思えば心冷たし。人皆が家を持つ超悲しみよ。墓にいるごとく帰りて眠る。何か一つ不思議を示し、人皆の驚く暇に消えんと思う。人という人の心に一人ずつ囚人がいて、うめく悲しさ。叱られて、わっと泣き出す子供心。その心にもなりてみたきかな。盗む蝶ことさえ足と思いえぬ。心は悲し、隠れがもなし。花垂れし女のごとき悲しみを、弱き男もこの日今知る。庭石に旗と時計を投げ打てる。昔の我の怒り愛しも。顔を赤め怒りしことが、明くる日はさほどにも泣きを寂しがるかな。苛立てる心よなれば悲しかり。いざいざ少しあくびなどせん。女あり、我が言いつけに背かじと心を砕く。見れば悲しも。不甲斐なき、我が日の元の女らを、秋雨の夜に罵りしかな。男と生まれ男と混じり、負けており、狩るがゆえにや秋が身にしむ。我が抱く思想はすべて、金なきに因するごとし、秋の風吹く。くだらない小説を書きて喜べる、男哀れなり、初秋の風。秋の風、今日よりはかのふやけたる男に口を聞かじと思う。果ても見えぬ、まっすぐの町を歩むごとき、心を今日は持ち得たるかな。何事も思うことなく、忙しく、暮らせし一日を忘れじと思う。何事も金金と笑い、少し経て、またもにわかに不平募りく。他祖我に、ピストルにても撃てよかし、移動のごとく死にてみせなん。やとばかり、桂首相に手取られし夢見て覚めぬ、秋の夜の虹。ご清聴ありがとうございました。朗読出版はポッドキャストと YouTube で日本語のオーディオブックを作品ごとにシーズン配信していく番組です。ご意見ご感想リクエストは YouTube のコメント欄もしくは Twitter までお寄せください。